闇と沈黙、そして襲いかかるクリーチャー、かつてない恐怖がプレイヤーを襲うホラーアドベンチャー、サイレントヒル3、発売から早2年。みんな集まれ、本日もロビーのボス戦攻略始まるよ。ボスまで来たけどもう弾がねえよ。そんな君のために今回は打撃と銃撃それぞれの攻撃法による攻略法を伝授しちゃうよ。まずは最初に遭遇するスプリットワーム、気持ち悪い。おい、銃撃系の場合はスプリットワームの正面に急いで移動して口が出たら撃っていこう。4発撃ち込むと移動し始めるから当たらないように注意してね。この動作を繰り返せば簡単に倒せるよ。打撃系の場合も正面に移動するんだ。それで攻撃してきたらガードしてプレシーしながら投げちゃおう。ちなみにガードするタイミングが早いとこんな風に攻撃食らっちゃうよ。だせー。コツはスプリットワームが吠えたらガードボタンを押すってことなんだ。そうそう、地震攻撃が出たらガード不能の特殊噛みつき攻撃をしてくるからすぐに横に移動だよ。ほら倒せたでしょ。ミショナリー、これも気持ち悪い。ブー、この敵はね、こんな風に不意に走り切りをしたりとすげえ厄介なんだ。だけどこうやってライトを消すとさっきの走り切りをしてこないし、あんまり走り回らなくなるんだって。知ってた？攻撃法は敵のため攻撃中に走ってこんな感じに回り込んで撃つ。ため攻撃のモーションが終わると攻撃してもらうガードされちゃうんだ。タイミングを測ってうまく回り込んで攻撃してね。打撃系の場合、逆にライトを消さないで敵の突進に刀の突きを合わせて攻撃しよう。この時画面内にミショナリーの姿を捉えておくことも重要だよ。病院裏に潜むレナードだよ。おい、こいつは音に反応して移動するんだって。走らないで歩いていこう。姿を見せたら背後から近づいてズドン。水中に潜ったレナードには銃器で攻撃しても効かないよ。姿を現すのを見逃さないように。打撃系でも背後から近づきボールを使って振り下ろしでダダダダダカーンって。打撃の場合は水中の敵にも攻撃ができるから追い打ちをかけよう。そして最後はアリピザ、あ、違った、おい、ここはそれぞれ違う武器を持つ4人のアレッサと1人ずつ戦っていくんだけど、
大事なのは接近して敵の攻撃を誘うこと。敵の攻撃を避けたら振り向きざまに撃っていこう。それと相手が距離を取ろうとしたら追わなきゃダメ。2体目と4体目のアレッサはそれぞれハンドガンとサブマシンガン持ってるから距離を取られると危ないよ。打撃系はここでも日本刀の突きを利用しよう。あとは銃器系と一緒だよ。あ、そうそう、鉄パイプを持ったアレッサはリーチが長いから前を広く取ろう。というわけで今回はたっぷりとボス戦を攻略してきたけど、来月はいよいよおしゃれの街高円寺に突入。まあ